の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。両親に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一枚の息を知らない。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親が今もどこかでのうのうと生きている。審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。疲れた。自分の良心に従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らずめぐみなんて名前に父親今もどこかでのうのうと生きている。
悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 An ally has slain the turtle. 俺は強くなんだって。 Double kill. Launch attack has been slain. Shut down. Request backup. Your team destroyed the turret. は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Our turret has been destroyed. Request backup.さら地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 全部払えたか。 ここまでだな。 何秒気を失ってた。小さな人間の負の感情が呪いの源にある。 俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今どこかで物音に来てる。自分の良心に従って人を助ける。ここまでだな。 Your team destroyed a turret.何秒気を失ってた。 不平等な現実のみが平等に与えられている。 自分の良心に従って人を助ける。